はい、皆さんこんにちは、クーペの小山です。はい、今回なんですけど、トリートメントとしてヘアマスクっていうのをご存知ですか？今日はトリートメントとヘアマスクの違いについてと、ヘアマスクの役割と目的、まあ正しい使い方とか注意点、その辺について説明していきたいと思います。これはかなりいい情報だと思うので、ぜひ皆さん参考にしてみてください。ちなみにですね、ヘアマスクっていうのはね、結構髪が修復できるとか思われてるんですけれども、実はですね、結構やりすぎちゃうとデメリットが生じたりするんで、その辺についてもね、今回詳しく説明していきたいと思います。ということで、じゃあトリートメントとね、まずヘアマスクの違いというものについて簡単に説明していきたいと思います。はい、まずトリートメントには髪の内部に浸透させ補修を行う働きがあります。外部補修をメインに行うのがリンスやコンディショナーで、ダメージヘアを内側から活性化させるのがトリートメントやヘアマスクと言われております。機能的にはトリートメントとヘアマスクに大きな違いはないんですけど、ヘアマスクには内部補修プラス髪をダメージから守る目的があります。なので、紫外線、ドライヤーなどの熱、静電気、ヘアカラーやパーマ、ヘアマスクはこれらの外的要因から髪を守る大きな働きがあるのです。まあ、このヘアマスクなんですけど、ヘアマスクを頻繁に行うと髪がごわついたりパサついて重たい髪になってしまうことがあります。これがヘアマスクのやりすぎによるデメリットと言えます。ヘアマスクはですね、週に1回から2度とお勧めされているのはそのためなんです。つまり、通常はシャンプー後にトリートメントやコンディショナーでケアを行い、髪のダメージが気になり始めたら週に1から2度ヘアマスクを行うことをお勧めします。まあ、簡単なですね、ヘアマスクの正しい使い方っていうのがありまして、ヘアマスクはですね、シャンプーの後に手ぐしを使って、根元から水分を絞り、水気をしっかりと切ります。そしてセミロングでだいたい10円玉2個分、5から8グラムぐらいかな、を目安として手のひらに取り、ハンドクリームで手に塗り込むようにヘアマスクを両手になじませます。そして指先で毛束を作り、毛先からマスクを握り込むように揉み込んでいきます。で、髪の中間から毛先にかけて手ぐしで髪を滑らせます。これをですね、繰り返すことによって内部に浸透しやすくなります。そして5分から10分ほど放置して、最後に、シャワーでマスクを洗い流すといったような感じで、考えるといいかなと思います。はい、そしてヘアマスクを行うタイミングっていうのがあって、シャンプーの後がもちろんベストなタイミングです。先にコンディショナーから行うとヘアマスクが浸透しづらくなります。なので、ヘアマスクのやりすぎもマスクの成分が溢れてしまうことになるので、髪質によってはごわついたりペタッとしたり変化してしまうこともあります。ヘアマスクとは、ダメージが気になった時にスペシャルケアとして行うアイテムと捉え、ダメージ状態によって週に1から3度行うのがベストと覚えておくといいかなと思います。このような感じで、トリートメントとヘコニドショナーと、ヘアマスクの違いを分かることによって、またケアの方法が変わってきますので、ぜひね、毎日やってる人とかはあまりお勧めしないので、ヘアマスクはだいたい週1から3と思ってやってもらうといいかなと思います。そしたらね、かなり髪質も変わってくると思います。ということが、今回の美髪講座以上となります。ぜひ参考にしてみてください。またいつも通り、TikTok とかインスタの方でも、髪の毛の悩みなど、募集してます。で、その中から動画にしていってますので、ぜひまた悩みがありましたらご相談お待ちしております。ということで、今回の美髪講座以上となります。それでは、明日も美髪に。バイバイ。